どうも、宇宙ヤバイチャンネル中の人のキャベツです。今回は他の恒星から見た太陽をテーマに動画をお送りしていきます。私たちの住む地球から見れば、太陽はまさに桁違いの明るさを誇る天体です。太陽はその次に明るく見える恒星であるシリウスの約130億倍もの明るさで見えています。月や惑星はすべて太陽光の反射で明るく見えているだけですし、何より昼という概念を作り出せるのもこの太陽だけですね。以前、冥王星から見た太陽の明るさを検証したんですけど、今回は太陽系の外の恒星から太陽を見てみましょう。左上のアパレントマグニチュードという値が、その天体の見た目の明るさを示す視等級の値となっていますが、この位置から見て太陽の視等級は 0.43 となっています。視等級 0.43 というと、地球から見て太陽以外の恒星で10番目に明るい恒星であるアケルナルよりも明るく見えていることになります。この距離なら太陽はまだ目立った輝きを放つ恒星ですね。実はアルファケンタウリは太陽よりも少しだけ大きいケンタウルス座アルファ星 A という恒星と、一回り小さいケンタウルス座アルファ星 B という恒星からなる二連星系です。これらは近くにあるので地球から見ると一つの星に見えるんですけど、視等級は合わせてマイナス 0.1 ほどになります。同じ距離から見た太陽との視等級の差は約 0.5 ほどとなっています。視等級が5上がると明るさはちょうど100分の1になるので、視等級が 0.5 ほど高い太陽は地球から見たアルファケンタウリの約 1.6 分の1ほどの明るさに見えるということになります。では今度は地球から 8.6 光年離れた恒星シリウスから太陽を見てみます。地球から見てシリウスは最も明るい恒星なんですけど、反対に太陽はどう見えるでしょうか。シリウスから見た太陽の視等級は 1.86 で、これは二等星の明るさですね。肉眼でも十分に見える明るさとなっています。ちなみに地球から見たシリウスの視等級はマイナス 1.46 なので、同じ距離から見た太陽との視等級の差は 3.3 ほどです。なのでシリウスは太陽よりも20倍くらい明るく輝いていることがわかります。このように直接比較すると、シリウスの方が 1.7 倍ほど半径が大きい上に、温度も2倍近く高いので青く見えていますし、エネルギーの差を感じることができますね。続いては地球から 36.7 光年ほど離れた恒星であるアークトゥルスから太陽を見てみます。アークトゥルスは地球から見て太陽を除いて4番目に明るく見える恒星ですね。アークトゥルスから見た太陽の視等級は 5.05 でした。これは五等星の値なので、ここまで来ると超変凡な星にランクダウンです。ちなみにアパレントマグニチュードの下にあるアブソリュートマグニチュードという値は絶対等級という意味で、すべての恒星を同じ約 32.6 光年の位置から見て、本来の明るさを比較するための指標となっています。アークトゥルスは 36.7 光年ほど離れた位置にあるので、32.6 光年の位置から見た明るさである絶対等級よりも少しだけ暗い値を示していることがわかります。アークトゥルスの地球から見た視等級はマイナス 0.05 なので、太陽との差は 5.1 となっています。アークトゥルスは太陽の110倍近く明るく輝いていることがわかりますね。アークトゥルスと太陽を直接比較するとこんな感じになります。これまでの恒星よりもかなり大きいことがわかりますね。それもそのはず、アークトゥルスの半径は太陽の 25.7 倍ほどもあります。これでも質量は太陽の 1.08 倍程度とほとんど変わらないので、太陽もゆくゆくはアークトゥルスほどにまで膨張して、最終的には今の200倍以上にまで膨れ上がると考えられています。太陽がすでに平凡な星になってしまったので、一気に一番遠くにある一等星であるテネブまで飛んでいます。星の流れが激しくなって一気に遠くまで来た感じがしますね。テネブとの距離は遠すぎて、出典によって情報がまちまちなんですけど、このスペースエンジンというソフトでは、なんと3229光年も離れています。これだけ離れると、太陽の視等級は 14.7 等級となっています。地球から見た冥王星並みに暗い恒星となってしまいました。ガチ設備の天体望遠鏡でないとなかなか見ることができないレベルです。
一方、これだけ離れたデネブですが、地球からの視等級はなんと 1.25 です。太陽との差は約 13.5 なので、ここからデネブは太陽の25万倍も明るく輝いているという計算になります。この場合、デネブはなんと太陽の約230倍も大きい超巨大な恒星となります。これまでの恒星が小物に見えてしまうほど巨大ですね。圧巻です。これでいて赤色超巨星のように低温なわけではなく、温度も8250度と結構高温なので、尋常じゃないエネルギーで輝いています。いかがでしたか？地球から見ると唯一神のような太陽ですが、一歩太陽系から出るとその常識は通用しない厳しい世界が広がっていました。